尻尾をピーンとするのは嬉しい時。ゆっくり瞬きをしてきたら愛情表現。ふみふみをするのは甘えたいから。飼い主の邪魔をするのは構ってもらいたいから。ペロペロ舐めてきたら心を開いている証拠。ゴロゴロ喉を鳴らすのはリラックスしているから。ヒゲがピーンと上を向いているときはご機嫌な証拠。目の瞳孔が大きいのは興奮しているから。シャーと鳴くのは威嚇して怒っているから。お腹を見せてゴロンとするときは飼い主に安心感を抱いている証拠。